やばい。はぁ、はーん、それはせこいよ。セキュリティ、ザ・ホラブルナイツ、続きいきます。マイクロペーサーどうぞよろしく。さあ、クリア後まだまだ単発のストーリーとして達成できてないやつをちょこちょこやっているわけでございますが、どうなのかな、新しい話というかクリアしたことない話ばっかで来てくれるのかどうか、そこをちょっと心配しているとこですが、あ、ここか、怪しいのは。このお話は、ん？何回やったっけ今。このお話は、いや、ここにもなんかいるな。やったことねえやつでしたっけ？一回。やったことあるというか、クリアしたことある話が連続でもし来たりとかすると、だいぶ全部の話を達成するのが大変なことになっちゃうんですが、ここじゃねえわ。全然違うとこ来た。トイレは入れへんわな。ってことは、あれは別に正常なやつか。ゼロ回。こっちで、どこだ、冷凍室で凍えてる青。これがどうなんやったっけな。そっち止まった。何の話やったかが想像つかない時もあるよね。でもう一回地下。次、ささささ。警備員頑張れ。さ、どうだい、ゼロ階のあいつはそのまんま。他の階は、あれ、どこ、なんも、あ、お前のやつか。こいつのやつも俺まだクリアしてなかったような気がするけど、どうやったかな。それを思い出すので大変。でもこの話って結構何個かいろいろやってから出てきたやつやから、今んところあれじゃない、クリアしてないやつがやっぱ連続で来てくれてんじゃない、この感じ。これで食べ物辿ってって、こちら吸い寄せられつつ、どにゃん、どなにやったっけ、ウェイク、怖いな、この辺から怖いな、ちら、大丈夫、やられているっていうのを確認して、でまずはモニター戻りか。車が食われている、なんかこんなんあった気がする。え、戻ったらいるとかやったっけ。大丈夫ね。チラッとかけらいっぱいあって、まだ俺大丈夫。一回あいつが食われてて、他の階は大丈夫、俺は大丈夫。どこ行った、あー、そこまで行ったもんな俺な。地下2階なんもないよね。あれ、どうなるんでしたっけ。他の階なんも、なんかあったたよな。あー、食ってるわ。はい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 。ダメー。
見に行かな食べへんタイプか、人に見られてるのが好きなタイプか。行く。まだエレベーター動いております。4階。は、落ちた電源が。へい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 、何お前は裸で。こっから来る？来ちゃダメよ。大丈夫。こっからどうなれたっけ？3階大丈夫。掃除のおじちゃんは？おらん。おじちゃーん。は？このまま一旦地下まで帰んやったっけ？掃除のおじちゃんがおりません。でで、さささささ、2階ですよね、ここね。ささ、なんもなしささ、スルーささ、飯を持った、着いた。飯を持ってってやらないといけないとか、そういうことでもないよね。あそこのフロアで電源がつくのが関係あんのか。戻れるな、エレベーターも乗れちゃうんよな。どうなったっけ、これで食われんやったっけ俺。モニター見るささ。4階のあれ食われてて、あ、冷蔵庫。ここ落とそうとして俺が落ちたんやったっけ前。なんかいろいろあったな。あいつをあそこに落とそうとしてうまくいかんかった覚えはある。なんかじゃなかったっけ。行く。もう結構いろんな話やってるからマジでわけわからんくなってくる。冷蔵庫。ここは別にやんな。今は何もならへんのよな。へい。で、ちら。いない。で、おじさーんってなって、あそこは俺は通らなあかんもんな。で、ここにいんやんな。しらー、やばー、行くー、行く行くーってなったら俺が落ちんやんな、やっぱな。で、パニック、声だけ聞こえる、パニック。あ、どこどこどこ、いる。ダメ。そっちダメ。こっちも声聞こえる。どこ？いる。あ、食われてる。ヘイ。ってなったら、BGM やりな、やり、あ、な、な、なりやんだ。なりやんだが言えんかった。どう？エレベーター無理やろ？向こう側もやばそう、やば、ちょっとやばやばやば、来てる来てる来てる。でもこっちもおったら罪、おらん、バカめが。はやば。でもこのまま逃げていけばなんとかなる。怖いよ。来んなよ。来おへんのかい。あー、なんか売ってる。いて大丈夫？さっきのあの人は？あの人やられたまんま。じゃあ行く。せい。せい。せい。もうこいつはずっといるな、でもな。
お前らいるとなんかちょっと安心するわ。うわ怖い。この場所帰ってきたな。ちら。ん、食べちゃう。食べて飲んじゃう。あいつはおらんな。なんかできること別ないわな。地下戻りでいいんですか。行くよ。下戻るよ俺は。モニターチェック。というか電源が、あ、戻ってんのか。じゃあ別に一旦 OK なのかい。脱出。3階があんな感じ。どうなった。まあでもとりあえず前よりは進んでるはず。あー、なんか死んでる。あれ、さっき、あれ、どういう状態だいそれは。でもそこしかないな。行けるところはそこ。ゼロ回行く。おーい、受付の人おらんくなってるけど。おーい、どうなったん。お、こっち本体じゃなかったん。へい、へっへっ、どう逃げんのバカ。誰が、何やお前は。どっから出てきたお前。ピアーピアーじゃないね。ささっ、まだ来る。来るのなしよ。さすがに来へんな。やべ、これでモニター見たらなんか鳴ってんのかい。上行かなあかんかったんかな。あ、ピー、あ、そこ残ってんの。そこで待機ですか。ピーヤピーヤ、何してあげたらいいのそれ。え、こいつおらんくなって地下、え、どこ2階の。なんかこれ、これ前は何もなかった。なんか攻撃手段とかないよな。いや、ゼロ階で残ってるのよな。え、うまくいってなさそうな感じはするけど。ゼロ回来るよね。ゆっくり来てるよね。どうも。はーん、いつものまたクラッシュするやつ。立ち上げ直さなあかんやつ。さ、帰ってまいりました。もうクラッシュすんなよ。このゲームよくクラッシュするんですけど、しかもなんか結構襲われた時になりがち。同じ話かな。同じ話やったら、ああ同じ話やな。とりあえず、じゃあとりあえずのまた戻し作業をやらねばならぬ。さあ戻ってまいりましたが、どうすんのかな。こっから、あれ、まだか。一旦モニター見に戻って、あの変な生物どうすりゃいいんだい。あいつをなんかする方法あんのかい。エレベーター乗った瞬間にクラッシュしたのよな、さっきはな。
どうすればグッドな感じに、こいつ食われちゃうんでしょう。食われてあいつ出てきて、モニター見に戻ったところで止まっとったもんな。屋上行くのか。あ、受付の人いなくなってる。その辺も関係してる。あいつがペロンチョされて、そっから出てくんのよな。やだ。こいつはあれか、冷凍室に。あ、なんかいるやん。あー、なるほど、天才俺。お前は誰？あー、いけた。確かに始まりは冷凍室やったね。そういうこと。病院の冷凍庫で凍った患者を発見。何に導かれたんや、じゃあ俺は。ああ、でもいけました、よかった、ありがとう。これで何個ぐらいクリアしたかな。あと何個。あ、これゾンビ話じゃない。あ、ゾンビ話やなこれ。ってことはもうクリアしたことないやつがひたすらこれは来てくれるね、おそらく。よし、じゃああとちょっとでしょうが。へい君たち、ダメよとかやってたらいいんやったっけ。これこの辺のフラグ回収だけまたわけわからんくなってるからな。結局ゾンビに逃げ切るのが難かったのよな。これやっぱ全員に会いに行かなあかんか。あ、ここか。ここがビシャー。これを回収すればいいんやったな。よし、あとちょっと。これとあとはユニコーンのやつか。これとあとユニコーンのやつをなんとかすれば全部クリアになるんじゃないの。えい、さあどうだい。すべてのお話クリアが見えてきたんじゃないのかい。ただユニコーンはちょっとむずそうやけど。へい、あ、へいじゃないわ、ゼロ回じゃない、戻る下いいく。これでみんなの頭がぶっ飛んで、ぶっ飛びは4階の火消してからか。めんどくせえな、警備員は外だな。こっちはこんなでっかい病院でこんなに患者おるのに、なんで俺一人やねん。はいよ、うえー、ブシャー、あれブシャーで、ほったらかしでいいよね、言ったね。で、一応ヘリは来てんのよな。でもまだ逃げれない。これで一旦戻って、ここまで上がってこいってことよな。4階まで上がれるかい。これでみんなの頭がおったまげしていくはず。ブシャーブシャブシャなってった。地下は問題なし。あ、ブシャブシャブシャで、ここもブシャブシャで、間もなく電源が落とされるよ。ブジャーは。さあリベンジだ。あ、たまたま車が見えないラインを通ってたわ今。頼むぜ、動かさないようにもせなあかんのよな。
ちいい。戦うなら一匹と。暗いからな。せめて暗くなけりゃねえ。来るよ。へい。ささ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 さ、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 ライト向けてる方向にしか足速くならへんからこれが大変なの。イエーイ。で、不意に襲ってきたのよな、この回はな。いる。逆から急に走ってくるとかなし。なーしー。逃げる。前から来るとか終わりやで。前から来たら終わりやで。大丈夫。オッケー。バカめ。よし。ここもやばそうですな。いるな。じゃあこっち、あーすごい、ちら絶対いるよね。そんな簡単に生かしてくれんよね。いや、意外と意外とこっち抜け穴かい。あっ、来てる多分。いやー、来んのかい、来んのかい。い、行くしかねえ。ささ前から来たら終わり。おい、やだ。ここはこんなショートカットエリア行かしてくれる。正面いそうやな。正面、正面にいっぱい。マジ、どうしよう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 。来てるよね。もう俺にはこっちしかない。さあ、さ、頼む。行かせろやい。オッケー、来た。ふい、めっちゃいるよ、なんか。それ振り切れってか。俺をヘリに乗せてくれないかい。もうすでにヘリちょっと飛んでるし。え、ゾンビ助けて、ゾンビ。どうすんのそれ。映画あるある的な、ヘリのそのプロペラで、あ、引っかかってる、バカめ。やばい。はぁ、はーん、それはせこいよ。それはせこいよ。全員一緒に動いてくれよ。やられました。で、また別のお話だね、これは。あとはでもそうか、もうこれで俺、おそらくユニコーンとゾンビのお話だけだと思うので、俺はもう一気にリベンジ大作戦と行きますわ。ユニコーンさん、うら、やべ、あぶね。ここまではでもオッケーよな、これでな。バカめが、どっか行きやがれ。で、ここまでオッケーで、あとはいろいろ、ごめんね、助けられなくてね。あとはあの脱糞を追いかけつつ、いろいろやっていくんだが、最終的にどのタイミングでバイキング槍みたいなのをぶちかますかやんな。
で、あいつはどのタイミングで来たっけ。ユニコーンさんはどっか行ったよね。で、あ、出てきた。バイキング親父出てくるけど、俺がここに身動きできない感じになって、あとはお前や。お前に動いてもらって、で、槍を取りに行くところまではまあまあわかんやけど、どのタイミングであのユニコーン的なやつをやるんだい。最終的に正面から挑むのか、あの槍を持って。で、あっち行くよね。今のうち、やってるうち、俺行く。バカめが。で、ちょっとかっこいいのよな。もらいます。で、こっからなんですわ。こっからあいつを後ろからやるのはいけんのか。後ろからやれるシーンあったっけ。これで上の方にどっかの階、いや、じゃあまずは地下か。でも地下2階は脱粉して終わってたはず。地下2階戻る。これで脱粉回収だけよね。おらんもんな。で、またカメラ見に戻って、うおー、次は上の階に確か出てきたよね。それでいけるのかどうなのか。脱粉拾ってる意味はあんのか。2階に戻る。突き刺したるで。2階で、こんにちは。こっちにおったのよな。こっち側は何も。で、どうなったっけ。はは。だっぷんがあって、うおー、あ、いけた。普通にさせたんかい、前なんで。じゃあそっち向いてなかっただけ。あ、警備員が子馬を殺すそんなお話にされんの。いけました。これでどうなん。もうゾンビ話だけや、これで。オッケー。じゃあ、あとはもうゾンビさんたちから逃げ切って、さっきのヘリポートであのリベンジをするだけやね。なんでさっき逃がしてくれへんかって、お前ら全員で襲ってこいよな、ほんまな。あとこの回2匹おってやんな。2匹おって、はっ、いや、もっと2匹じゃないな、あれよ見たらなんかめっちゃおるな。ささっ、危なささっ、よけの、こっちのいけるやろがや。あとはいっぱいいる、いっぱいいる逃げる。あとは屋上、ヘリポートリベンジ行かしてくるよ。おい、どう行くかやな、ここな。反応せんかったのよな、さっきな。あいつら全員
照らしていけてる。今回は大丈夫なはず。全員おらんね。バカめが帰り方そこ掴むの。映画の終わり方のやつ。いけた。これで全クリちゃいますの。病院で新たなコロナの変異株が見つかる。なんちゅう発想や。そこに結びつけんのかい。ってことはこれで俺は11回死亡したけど全部クリアしたってことじゃないんかな。もう、あ、矢印出てるわ。ここに全部クリアしたから入りなさいって入るけど、このお話でも俺やったよ一回。くー、カメラにはやっぱ切り替わる。ってことはこれでまたあそこまで2周せえってことかい。間に合うか、いけるか、ギリギリよっけー、さあこれでまずは1周目入るーん。でもう1周の旅が始まります。さあ全てのお話に終止符を。あ、怖い。これでどうすんやったっけ。あいつらがなんか食べてくれるんじゃなかったっけ、あそこのやつ。あともうちょっと、もうちょっとで終わりやで。行く。さっ、なんか取った。これでやったっけ。これであいつらがズバシズバシ。オッケー、来たで。危ない、行くで。さあどうなりますか。入ります。はー、全物語完了した上でのクリアですけど、どうなの。普通の終わりと変わらんくない。病院が消え失われていたホテルが姿を現す。エンディング。いやーでもほんまに面白いゲームを作らはりますわ。まあ一応一通りクリアをしたわけですが、やろうと思ったらいろんな死亡パターンももしかしたらあったんやろけど、まあそこはまた、皆さんの手でぜひともっていうふうには言うときますけど、さあまずは全部の物語グッドにした上でのエンディング、なんか変わった部分は出てくるんでしょうか。セキュリティザ・ホラブルナイツ、まあ過去作 ZER とアングラーフィッシュか、それも知ってる上でプレイすることでね、なおプラスで楽しめるゲームでございました。ありがとう。でどうなりますか。ん、帰ってきたよ。あれ、結構結局あれ何も変わらずですか。こうなるとズン、前のエリアに戻ろうと思ったらまたゲームを立ち上げ直さなあかん感じやね。タイトル画面帰ってまいりました。で
DLC 的なやつは、まあ、まだまだ先やろうし、一旦普通にプレイってなると全部クリアしたと思うんですが、いつも通り始まりました。あれあれれ、なんか新しいお話が出てきたりとかっていう、そういうわけではないのかい。なんも別に何も起こらんなんてことある？なんかできることを飯食うとかしかないよね。11回死亡。それよりもパッと見何も起こってなくない？はーん、ないね。2階も普通、3階も多分普通。あれやっぱ何も起こってないんじゃない？あれじゃあもう何も起こらない？あれ？なんか見逃してる俺？いや何もないぞ多分。こっち来るとやっぱでもいつも通りのあれになるから、あー分からん。はい、ということでどうなのかな。一応まあまあ全部のお話をクリアすることはできたはずなので、まあ追加ストーリーがまあどっかでまあ追加されたらまたこのゲームはプレイしてると思うので、一旦全クリができたこちらのゲーム、この感じでここで区切っておきまして、また DLC が販売されたタイミングで皆さんにはお会いしましょうってことでいいですか？一応全部クリアしたと思うので、もしなんかまたできることがあるよって知ってる方がいたら、コメント等で教えてやってくださいってことで、太っちょ警備員さんの楽しいお話でございました。また何かしら別の動画でもお会いしましょう。それではまた、よろしくどうぞ。